空に浮かんでるし、丸ごと逆さまになってるぞ。この都市を見てると何か思い出しそうな、ほら、なんだっけ。そうそう、それだ。不気味な雰囲気が漂ってるし、逆さなのもあの時と同じくらい衝撃的というか、こうなってくるとやっぱり双眼巨炎の下ってアビス教団と何かしら関係があるのかな。これはますます調査しないと。まさかここで貴様たちに会うとはな。予想外だ。久しぶりだな、タイ。あ、いや、待った。どうしてお前が双眼巨炎にいるんだよ。双眼巨炎。なるほど。ここは双眼巨炎の地下か。足を踏み入れたことは一度もなかったが、このようになっていたとは。ああ、前回の出会いと別れはいささか急なものだったからな。貴様が流行る気持ちも理解できる。それにこのような偶然が目の前で起きたんだ。貴様の疑問に俺も答えてやるべきだろう。貴様も思い当たるものがあるはずだ。先日俺はアビスの使徒の痕跡を再び見つけ、それを追っていた。ただ忌々しいことに、奴は俺に追い詰められると以前と同じ手口で逃げようとしてな。その後を追って俺も転移の扉をくぐった。しかし見ての通り、奴とは違う場所に転移してしまったようだ。ああ、これまでの経験から推測するに、アビスの転移能力は単に点と点を結んだものではなく網目状になっている。転移の扉がどこにつながり、網目をどうたどるのかは奴らの思うがままなのだろう。この世界にあるワープポイントとなんだか似てるな。前回貴様の血縁を追って転移の扉をくぐったが、気がつくと周りには誰もおらず、俺は一人あの風魔竜の巣にいた。そうだったのか。ところで、あの最古の幸運鬼の目はどうなったんだ。ああ、それならすでに手を打ってある。運命の食器の計画、その真相を突き止めるまでアビスの手に落ちることはない。その肩書きをまだ覚えていたか。別に隠す気などない。それはかつてカーン・ルイヤの栄光を浴びた称号だ。しかし今となってはただの皮肉であり呪いに過ぎない。俺は国の滅亡を見届けた宮廷親衛隊隊長だ。この肩書きを口にしたくない理由など十分すぎるほどにある。どうやらお前の妹さんが言ったことは本当だったみたいだな。俺たちはかつて旅の仲間だった。あれは運命を求める苦難に満ちた旅。ただ俺たちは共に終わりを迎えることができなかった。際限なく質問を続ける前に、先ほどの俺の言葉を思い出してみろ。仮に転移の網の推測が正しかった場合、アビス教団にとってここは転移先として設定するほどの価値があるということだ。アビス教団がここでこっそり何かしてるってことか。オイラと旅人の予想通りだったな。つまり今この瞬間もアビスの目に映っている可能性がある。やめろって。そう言われると怖くなってくるだろう。賢明な判断だ。そこの岩壁の近くに火があるようだ。そこから調べるとしよう。
よいしょ。
次の仕事は？霹靂先陣。無我の境地。そこ。やっか。さ。せ。さばきの雷鳴。せ。と。岩山八九。せ。逃げ道はありません。
の盤石。見切りました。Thank you.
いざ。で聞いた様子のおかしいヒルチャールたちが残したのかな。依頼？そういえば貴様たちがここに来た理由をまだ聞いていなかったな。普通の旅人なら双眼巨猿の下に来る理由などないはずだが、ヴィレたちは冒険者協会の依頼を受けて双眼巨猿に来たんだ。ここで起こっているヒルチャールの異変を調べにな。ようやくその手がかりを見つけたってわけだ。その答えを知りたいか。え、もしかしてダインは何か知ってるのか。ああ、思い当たる節がある。貴様たちが感じ取れないのも無理はない。この異様な感覚をな。ここが呪いの力を弱めているのがその答えだろう。呪い？確かこの前ダインがカーンルイヤの国民として不死の呪いをかけられたって聞いたよな。はあ、俺は数百年この呪いがもたらす苦痛に耐えてきた。だがこの地に足を踏み入れてから束の間の安らぎを得たのを感じている。今この時も俺の体は強い意志で訴えている。ここに残れとな。そもそもどうしてここには呪いを弱める力があるんだ？俺もそれを解明したいと思っていたところだ。だが俺の知る限りアビス教団にこのような技術はなかったはず。ああ、そういうことだ。貴様はなぜヒルチャールが仮面をかぶっているのか知っているか？水面に映る自分の顔を恐れ、それを見ないようにするためだ。何しろ記憶の中の自分と比べたらそれはあまりにも醜い。絶望を感じるほどのものだ。不死の呪い、その実態は永久的な不死を意味するものではない。元に戻る方法はないのか？不可能だ。魔王により魂と肉体はすり減ってゆき、死という形を迎えることなく灰となる。ヒルチャールは己の最後が近いことを悟ると本能的に静かで暗い場所を探す。そして数百年にもわたる苦しみに別れを告げる。呪いの力を弱めるこの場所こそが奴らにとって最も理想的な霊柩というわけだ。まさかそんな理由があったなんて。
殺弾は終わりだ。構えろ。え、どうしたんだ？敵だ。どうして急に攻撃してきたんだ？あれは黒蛇騎士、カーン・ルイヤの宮廷親衛隊に所属していたものだ。宮廷親衛隊ってことはお前の部下だよな。昔のことだ。今の奴らは強力な呪いによって支配されている。その戦い方もかつての栄光を全て捨てたものだ。じゃあもうアビスの一部になっちゃったってことか？先に進もう。あ、ダイユ。どうした？見逃していたか。待て、貴様たちは下がっていろ。こいつは他と何か違うようだ。消えた。何なんだあの黒蛇騎士。何か言いたいことでもあったのか？どういうことだ。あれを持たずに500年も自我を保てるはずがない。目のある感じ、どうも気にかかるが、いや、この悪夢のような最悪の中、そのような奇跡が生まれるはずもない。気のせいだろう。先に進むぞ。目指すはあの都市だ。遺跡探索で培ってきた腕を見せてやろうぜ。その必要はない。うえ、カーン・ルイヤの技術、アビスの気配、どれも俺にとっては身近なものだ。俺からすればこんなものはただの儚い泡に過ぎない。ああ、オイラ分かったぞ。やっぱりアビス教団の秘密がここに隠されてるんじゃないか？というか、ダインっていろいろと内情を知ってるよな。道理でアビス教団に目をつけられるわけだ。おそらく必然的なつながりはない。だが近づけば近づくほど、これらの遺跡がより古い文明に由来したものだとわかる。ただアビス教団に先を越されてしまったがな。より古い文明？おいらよくわかんないんだけど。ここの建築物の構造はかつてのカーン・ルイヤと少し似ている。ふん、逆さでなければより似ているだろう。行くぞ。そこに光がある。目の前の足場を踏み外さないよう注意しろ。
ここはこいつらの拠点なのか？それとも何かを守ろうとしてる？アビス教団が隠そうとしている秘密がこの付近にあるのかもしれない。まずはこいつらを倒すぞ。剣与盤石、逃げ道はある。威嚇してるだけ？あ、この黒蛇騎士たち後ろに何か隠してるみたいだぞ。動くな、この感じ。黒蛇騎士たちはアビス教団の秘密とは関係がない。もっと早く気づくべきだった。あのヒルチャールたち一体どうなってるんだ？これが俺のさっき言ったヒルチャールの結末だ。老化が進み光を嫌悪するようになったヒルチャールはやがて暗闇に溶けていく。それでも呪いは奴らを蝕み続けるかな。でも、なんで黒蛇騎士たちはヒルチャールを守ってたんだ？あ、黒蛇騎士がまた現れたぞ！最初に突然現れて姿を消したやつじゃないか？黒蛇騎士たちが引いた。まさかあの騎士が命令したのか？ハールブダン。おい、どういうことだよ。あの黒蛇騎士と知り合いなのか？そうか、これが真相ならば実に悲惨なものだ。ダイン？奴らがなぜここでヒルチャールを守っているのか、貴様はその答えを知りたがっている。そうだな、黒蛇騎士はただ義務を果たしているだけに過ぎない。
今しがた俺も事態を把握したばかりだが、おそらく他の騎士に命令していたのはかつての宮廷親衛隊の若き聖兵ハール・ブダンだろう。それって500年前の人なんだよな。カーン・ルイヤに災厄が訪れた日、俺は末光の剣として王宮に駆けつけた。だがその前にハール・ブダンという騎士にある命を下したのを俺はかすかに覚えている。すべての国者騎士に通達しろ。いかなることが起きようともカーン・ルイヤの民を守り抜けと。確かに俺たちは宮廷親衛隊の肩書きを背負っていた。だがあの悪夢のような災厄を前にして、王族、名士、庶民、それら身分に意味などなかった。神々の力の前ではカーン・ルイヤ人という身分しか存在しなかったからな。理性を失った国邪騎士だが、その心の奥底ではおそらく今もカーン・ルイヤの民を守るために戦っているのだろう。この遺跡を災厄に見舞われたカーン・ルイヤだと思い込み、あのヒルチャールたちを助けを求める民だと信じて、俺が聞く限り奴らの叫び声は他者への威嚇ではない。じゃあ、あれは何て言ってたんだよ。聞き取りづらいが俺にはわかる。あれは古代カーン・ルイヤ語だ。奴らはこう言っていた。逃げろとな。俺も認めざるを得ないな。500年経ってもなお消え去ることのなかったこの強い意志は、絶望の底に生まれた奇跡と言えるだろう。おいらたち、こいつらのことを完全に誤解してたんだな。気に病む必要はない。一時とはいえ、俺でさえこいつらを敵とみなしていた。上に光が見える。引き続きそこへ向かって進むとしよう。国邪騎士たちももう邪魔をしてこないはずだ。
するな。ただ昔のことを考えていただけだ。まさかこの俺を慰めようとしているのか。そんなもの俺には不要だ。不安だ。なら心配してやんないぞ。静かに待つヒルチャールたち、あいつらの願いが叶うといいな。揺らぐことなし。
揺らぐことなし。前進。揺らぐことなし。